シューティングバーお隅にようこそ。今日はこちらの G&G のベーシックモデル、CM16 レイダー L、CMRK47、そして EGMA4 に ETU を入れてみるわよ。2本のレーダー、外観は全く一緒です。でもこちらのレーダーには電子制御 MOSFET 基板が仕込んであるの。CMRK47 にも G&G の MP5、EGMA4 にも仕込んであるの。早速ノーマルと打ち比べてみましょう。ではまずこちら普通の CMRK47 です。とっても軽くてコントローラブルです。フル音はこんな感じ。トリガーストロークは、ではいよいよ ETU モデルを打ってみましょう。あ、申し遅れました。 ETU はエレクトリックトリガーユニットの略です。セミオート、トリガーのキレが良くなってるわね。ストロークはと言いますと、ここまでがトラベルで、こっからはほとんど動かさなくても打てますね。フル音いってみましょう。そしてこの AK 3点バーストも打てるの。ブリリアント。レイダー L ETU はどうかしら。セミオートはキレッキレ、フルが粒揃い。レイダーで3点バーストが打てるなんて夢みたい。G&G の EGMA4 は MP5 ファンなら見逃せないわよ。アッパーレシーバーが一体成形、モナカじゃないの。ほら、継ぎ目がないでしょ。エジェクションポートはリアルに開きます。ここでホップの調整をするわけ。しかも発射圧利用式ブローバック実装よ。ほら。そんな EGMA4 に ETU を積んじゃったわけ。ETU 実装で夢の3点バースト。もう気持ちいったらありゃしない。安くて早くてキレッキレ、41秋葉原カスタムワークス、 EGMA4ETU、 GMRK47ETU、 CM16 レイダー LETU のお求めは 41PX か EC サイト 41 ミリタリーで。 41PX 秋葉原へ、勝利の栄光を君。